こんにちは、ザツです。今回は屋久島のアクティビティリバーカヤックを体験してきました。宿泊している四季の宿からスタートです。その安房川に向かっている途中なんですけども、景色が南国ですよね。そしてモッチョム滝になります。安房川に到着しました。もう上からでも水が綺麗だったんです。そしてこちらでリバーカヤックに挑戦します。安房川はですね、屋久島の東側に位置します。泊まっていた四季の宿からだいたい20分ぐらいでしょうか。結構すぐに到着しました。はい、ありがとうございます。じゃあですね、今日ね、ツアーに参加していただくにあたって保険に入りますので、保険に必要な書類を字が書ける人たち。もうここからすでに川の底が見えてしまっているんですね。すごい透明感です。まだまだ上流の方がすごかったんですけど、ぜひ最後までご視聴くださいませ。そして準備運動をしています。結構体勢が固定されてしまうんで、足がつったりすると結構危険です。そして私と長女がシーカヤックですね。で、かみさんと長女がカヌーになります。水の上で相手が動くものなので、なかなか乗り方もコツがいります。まあ一回やってしまえばどうってことないんですけど。大丈夫、これ安定するから。幅が狭いから一回やります。無理。体重はこの縦のラインをリーちゃんのボート、これがね、パドルと言って船を漕ぐ道具です。で、この色がついてるブレードといって、まあ、水かきですね。これがじゃあいよいよ乗りましょうか。じゃあまずね、タカちゃんとお父さん乗りましょうか。おお、結構重たいな。重たいやろ。重たい。結構見た目より重たいんですね、これ。まあそれでも2人では持てないことはないです。カヤックを水に浮かべました。そして乗り込んでいきます。私は息子と2人乗りです。なかなか楽しかったです。大丈夫。パドルの使い方がなかなか慣れなくてですね、ちょっと時間がかかりました。かと言ってる間にここら辺からちょっとずつコツをつかんでですね、なるほどなぁといった感じでやっていきます。安房川は流れが穏やかな川だということでした。本当に穏やかな川ですね。もう初心者には本当ちょうどいいとこです。あ、なんか波がちょっとあるね。危なくはないけど。で、遠くに見えるのが次女が出てきました。なんか普通に漕いでますね。意外と普通です。で、このタイミングではパドルは漕いでません。本当に穏やかな川で流れに任せてるだけです。はい、この時のポイントなんですが、カヤックを漕ぐとカヤックの先端が膨らむので、まあ、さっきのは軽く練習なんで一回上がって、まあ、水分補給と準備をしていきます。大一番ですね。
何それ。今並んでます。大丈夫。ここね、江戸時代は蔵が並んでいたそうです。何の蔵かっていうと、屋久杉をね、貯める蔵。昨日いっぱい切り株とか見たと思うんですけど、山で切った木をここまで下ろして売りたい早く。ここに貯めていました。私はね、川がね、こういう大きい川が港の役割を果たします。じゃあ、出発します。出発やって。出発でね、今日は船が合計で来ます。私出発やって。何かあったらね、私が助けに行きますけれども、いろんな方向でね、ひっくり返ってしまうと一人しか助けに行く人がいないので、なるべくシーカヤックに比べてカヌーの方は結構操作が難しそうですね。乗ってみたかったです。そして GoPro をちょっと変わった使い方で沈めてみました。ここら辺はだいぶ河口付近なんで少しだけ濁ってますかね。潮流の方はまだまだ綺麗です。ただこれでも十分綺麗ですね。すごい。これはね、スタバカクガニというカニですが、あのカニの動きをね、ずっと見てるとどんな動きにしてるか分かるか。うん、見たの目が死んでる。なかなか長女が苦戦しているようでした。でも最後の最後の方になってだいぶコツを掴んできたようで、もう一回したいという感じでしたんで、なかなか楽しかったようです。うわー、結構深いな。この白浜で一旦上陸しました。まあ軽くですね、お魚を捕まえたりとかそういったことをしました。子供たちはこういうのがないとですね、なかなか間が持ちません。何の？あ、船に？ボートに？いや、あ、そう。すごい。めっちゃ綺麗。まあまあ、川の水やから冷たいよ。一生普通のズボンやから。おお。9月。10月やで。後ろか、はあ。いや、あかんあかん。やめて。じゃあまあまあハマってる。あ、大丈夫だね。
けない。でお昼ご飯にするということでこちらに上陸しました。で焚き火をするということで焚き木を集めました。で焚き木を集めるところなんですけど流木が結構ありましてでまあまあ乾燥しててなかなかよく燃えるみたいです。で焚き火の準備をしてます。細かく切って火をつけます。あ、待って、これいっぱい割ったやつあげる、ね、せっかく捕まえた子供たちもですね、最近焚き火っていう習慣がないのでなかなか楽しそうでした。まあ最近街でやると消防署いきなり来ますからね、気をつけてください。もうだいぶ体も冷えてしまってですね、このぐらいの火がちょうどよかったです。そしてお弁当をいただきました。こちら持っているのがお弁当です。竹の皮のお弁当ってまたすごいですね、レアですね。ものすごく美味しかったですよ。結構有名なとこで作ってるみたいでした。唐揚げなんかもですね、ガーリックが程よく効いててかなり美味しかったです。焚き火をしながら焼き芋を同時に作ってました。さすが鹿児島の芋というだけあって甘くて美味しかったです。なあ、あんませんもんな。しないですね。そして出発します。お腹いっぱいになりました。ごちそうさまでした。日が沈んだから冷えるね。もうなんか手慣れたもんですね。ゆうゆうしゃくしゃくですね。上限更新、更新、更新。もう最初とさばき方が全然違います。見てください、この素晴らしいさばき方。見えないやつ。なんか歌歌ってますね。めっちゃご機嫌ですね。いいですね。なんか家族がカヌーに乗って水に浮かんでるの見ても全然普段から考えられないので、本当非日常的ですね。すごく不思議な感覚を覚えました。うわぁ、すごい。ちょっとじっとしていて。ここに見えてるね、オレンジ色の橋が松峰大橋。取れた水。水かかったの。水面からね、高さが75メートルある。やっば。ここら辺の岩の下の方に大ウナギがいるそうです。ちょっと探してみたんですけど見つかりませんでした。残念。大ウナギを探しているところですね。なかなかいませんでした。そして今回カヌーで行ける一番上の方に来ましたでしょうか。かなり水がきれいな状況になってます。もう全然飲めるようなお水でした。流れも若干急になってますね。すぐに流されてしまいます。で水の中に入れても下流の方とは透明度が全く違いますね。すごく遠くまで見えるようになってます。もうなんかテレビで見るような世界ですね。 NHK スペシャル的なあれでしょうか。
もうちょっと長い間水の中入れてればよかったんですけど、水温がむちゃくちゃ低くてですね、手がかじかんで釣ってきたのでやめました。どうしたん？そしてここから川をどんどん下っていく準備に入ります。長女もですね、だいぶ慣れてきて名残惜しそうな感じでした。でこれ風景なんですけども、全く本州と違いますよね。断崖絶壁にいきなり火が当たっているような感じ。少し下流に行くとマングローブの森みたいな感じがしますね。そしてこの水の透明度です、素晴らしいです。少しずつ下流の方に戻ってきてます。ゆっくりゆっくり戻ってました。もうあとお帰りするの。この少し流れが速くなっているのが水力発電所の水の出口だそうです。登るときはなかなか難しくてですね、一つの難所的な感じでした。長女が2回ぐらいやり直したでしょうか。でさっき上陸した白浜のあたりです。もうかれこれ 2,3 時間経ってます。水位がだいぶ上がってきてますね。で白くプカプカ浮いているのが、これは実は砂の塊だそうです。そして戻りました。お疲れ様でした。ということで朝9時ぐらいか出発して14時くらいだったでしょうか、戻ってきたのが。なかなか疲れました。足がめっちゃ筋肉痛。危ない。ということでみんなで片付けをします。これは女の子たちで来るとちょっと大変ですね。大学生とかのサークルで来る人もいるでしょうから、ちょっと注意が必要かもわかりませんね。そういう時は男性の添乗員さんがつくんでしょうか。ということで帰ります。お疲れ様でした。ということでご視聴ありがとうございました。とうとう屋久島の最終日になります。お土産物をいろいろ見ていてですね、お土産物屋さんは2つ回って高速船で、帰りました。実は私予約をしてなかったんです。この瞬間まで予約表が丸だと思ったらまさかの空席待ち。私たちは帰れるのでしょうか。へこんでます。